皆さんこんにちは。ジャマイカライフ発信してますマルコです。今日はジャマイカでおうち探しルームツアー編です。3軒のお部屋を見てきました。ハウス型もあると思うんですけど、今回はアパートの方を探してきました。まずこちらが1軒目です。基本的に家具付きで探しています。救済されている方は家具付きの物件を探す方がほとんどです。今回はアパートで探していますが、お子さんがいらっしゃる方は一軒家型だったり庭がついてるっていうところを選ぶ方が多いです。そして自分だったら到底できないような素敵なレイアウトがすでに手に入るという、そこが家具付きのいいところですね。なんとここにある本、エルメスって書いてますね。リモコン入れおしゃれすぎる。そしてこちらが寝室ですね。寝室は基本的に2つついてることが多かったです。なぜかというと多分メインで使うルームとゲストルームに分かれてるんだと思います。こちらがベランダですね。ベランダからちらっと見えているプールは多分隣の一軒家のプールだと思います。なんかジャマイカって聞くと危険、治安悪いとか発展途上国みたいなイメージが強いから、お家のクオリティも期待できないかなと思う方が多いと思うんですけど、決してジャマイカは実は生活レベルが低いわけではないんです。もちろん貧富の差が激しいので、ホームレスだったりお金を道端で歩いていると求められたりすることはあります。治安も決して手放しでめっちゃいいとは言えないので、治安のことを考えるとセキュリティレベルが高い家に住むことが大事だと思います。こちらが2つ目の寝室ですね。ゲストルームに向いてそうです。そしてこちらがトイレとバスになります。基本的には一緒になっているところがほとんどです。このドアを開けるとブレーカー室でした。物置とかに使えそうですね。そして家具付きだとタオルまでついていることも結構あります。これで日本からたくさんタオルを持ってこなくても大丈夫そうですね。でも私は日本のタオルの方が好きなのでタオルをたくさん持っていきました。そして家具付きとなるとキッチン用品なども充実していて、こういったもの、調理道具だったりグラスやお皿なんかもついてきます。ただお茶碗サイズだったりお味噌汁を入れるお椀などのサイズのお皿が少なくて、それにはすごく困ったので、それは持っていくといいかもしれません。冷蔵庫やオーブン、コンロなどは世界のサムスンですね。使い方がいまいち分かりませんでしたが、今はもう慣れました。ただ火力が日本のものより強い気がするので、それはよく失敗します。基本的にはアパートでも一軒家の集合住宅でもプールがついているところが多いです。ここで海外感を感じますね。そしてこれが外観です。さて2軒目にやってまいりました。私はここが一番お気に入りでした。この日差しが前面に入ってくる感じがおしゃれすぎました。そして2階建てというアパートメントなのに少し珍しい形でした。キッチンも木目調ですごくおしゃれですし、なんと食洗機がついてました。サラダライラが絶対にやりたくない私からしたらすごくいいですね。はい、冷蔵庫も覗いたんですけど、ピーナッツバターありました。誰が残していったなんて話なんですけど。では2階の方に上がっていきたいと思います。ちなみに家賃なんですが、セキュリティレベルがしっかりとしていて、門番が常に常駐していて、そして部屋が2部屋以上あるようなところだと、だいたい20万から40万ぐらいの幅感であると思います。あとは立地だったり設備、綺麗さなどで値段が変わってきます。門番が常駐していなくても、必ず家は柵で囲まれている家がほとんどで、ここがジャマイカの治安の雰囲気を感じさせてくれます。やはりここもベッドルームが2つありました。そしてこの引き出しがベロア調ですごく可愛かったです。絵とかオブジェとかも自動的についてきます。いらなかったらいらないと言ったら回収してくれる場合もあるみたいです。そして今ちらっと映ったこのスクリーンがスモークスクリーンになっていて、ボタン一つで透明になったり曇ったりしてめっちゃかっこいいやんってなりました。そしてここのトイレはトイレだけが完結していて、湿気がたまらなくていいなって思いました。そしてトイレの隣のドアは安定のブレーカー室でした。そしてその隣は洗濯機と乾燥機のある部屋でした。ドラム式が多いんですかね。そして階層の高いアパートメントにはトラッシュボックスがついていてすごく便利です。そしてたまにジムがついていたりカフェがついていたりするアパートメントもあります。外になかなか出られない中妻からしたらとってもいいですよね。そしてここのアパートメントのプールがインフィニティプールですごく私的に刺さりました。こちらは屋上に参りました。屋上ではこのグレーのかかっているものがバーカウンターになっていて、お友達を呼んでパーティーを開いたりができるようです。さて3軒目にやってまいりました。こちら内廊下になっていて、ロビーがすごく素敵な雰囲気でした。実はこちらのアパートでは2つのお部屋を見せてもらいました。広いお部屋と少し小さいお部屋、2つとも見ました。ちなみにこちらが大きい方のお部屋です。無駄にキッチンもリビングも広くて掃除が大変そうですね。けどウォークインクローゼットが素敵なのでいいなとは思いました。そう、こちらがすごく歩いて
できるウォークインクローゼット。まあ大して服を持ってきてないので活用はできないんですけど、このちらっと映ってる鏡とか絵とかすごく可愛いですよね。絵とかも気に入る部分と気に入らない部分があったらオーナーさんに相談して交換可能だったりしたので、そこは皆さんも相談してみていいかもしれません。こちらの寝室もとっても可愛いですよね。でもこのベッドとテレビの間のこの手前の空間何って感じですよね。この空間どうやって生かすってもう頭を抱えてしまいますね。ベランダも2つついていて外に電源があったのでバーベキューなんかもできそうです。そしてジャマイカのお家って水圧が弱いところがあって、断水とかも良くなったりするんですけど、水圧が弱いとシャワーとか料理作る時にちょろちょろちょろとしか出てこないので、それは確認した方がいいと思います。絶対に。内見の際に夫が逐一シャワーの水圧を確認してくれて、失敗して毎回ずぶ濡れになってました。そしてこちらがもう一つの小さめのお部屋です。さっきよりやっぱりだいぶサイズ感が小さくなってますね。こういうカウンターキッチン型って憧れますよね。使いこなせるかは別として。この部屋にはトイレは3つありました。多分入り口近くにお客さんが来たように使ってもらうトイレが1つありました。ベランダからの景色も良さそうですね。そしてここの扉は洗濯機と乾燥機が入ってました。掃除機だったり雑巾がけのものだったり掃除用具もすでに備えられていて、新しく買う心配はそんなになさそうです。こちらがシャワーとトイレですね。そしておそらくこちらがもう一つの寝室、ゲストルームになる方ですかね。そしてもう一つの方がメインの方の寝室ですね。絵がちょっとカリビアンな感じでエネルギッシュですね。さっきのお部屋と比べるとやはり寝室も少し狭く感じます。ここはウォークインクローゼットです。そして寝室一つにつきトイレとシャワー室があるっていう形になってます。やっぱりこうお客様と生活の動線を分けるためにこうなってるんですかね。先ほどの大きい部屋と比べてしまうと少し狭く感じてしまいますが、これだけでも掃除するのすごく大変そうですよね。食器なども充実していました。ただ、すでにお箸がついているってことはなかったので、日本から持って行ってもいいかもしれません。ただ、備え付けのフライパンや鍋などは鉄製のものが多く、全く使いこなせなかったので、日本から持ってきたテフロン製のフライパンを使っています。屋上にジムもついていました。ただ、このアパートメントは新築らしく、あまりまだジム機器が揃っていないのですが、これから増えていくそうです。ジムから出るとプールが広がっています。ここの夜景だったり景色がすごく良くて、この建物が一番ジャマイカで高いんじゃないかっていうぐらい高くなってます。そして海までの景色も見えます。ジャマイカのお部屋いかがでしたか？結構意外と発展してるんだなっていうところが分かっていただけたかなと思います。イメージで物価が安いと思われがちですが、家賃などは東京とあまり変わらない感じになっています。例えば 1K とかで7万とかそれぐらいの値段がします。皆さんジャマイカのルームツアーいかがでしたか？楽しんでいただけましたか？またいろいろ発信していくのでよろしくお願いいたします。高評価コメント待ってます。